はい、よい子の皆さん、こんにちは。政治アナリスト、チャオです。今日は統一地方選対策第20回ということで、お届けしたいと思います。でですね、今ちょっと炎上している、自民党の、東京18区の公募、こちらの様子を、お届けしたいと思います。実はですね、東京18区女性候補者公募ということで、3月の3日から、10日まで、今次々と、新しい次期衆院選に向けた新区割りが、体制が整っているところですが、補欠選挙なども決まっていきましたが、18区というと、あの菅直人元総理の、地盤、お膝元ということになります。で、今度あの今まではですね、武蔵野市と小金井市、そして、府中市という、選挙区割りでしたが、新区割りになりますと武蔵野市、小金井市、西東京市ということになります。いずれにしても保守地盤というよりですね、リベラルの皆さんが大変強い選挙区ということになります。で、自民党の広報のアカウントの方で、衆議院東京18区女性候補者募集、新選挙区割りに決定に伴い、自民党東京都連では候補者未定の東京18選挙区について公募を実施しています。第18選挙区に含む三多摩地域に女性候補者がいないことを受けて、積極的な女性候補者の擁立のため女性候補者の公募となりますということなんですけれども、まあこれが、ネット上でも物議ということになっています。まあ、あの女性に限るということで、まあ、ちょっと思ったのはですね、まあ、この選挙区、なかなか、菅直人さんが鉄板の選挙区で、かつては土管戦争といって武蔵野市長の、土屋武蔵野市長と戦い、一昨年の衆院選ではですね、野党から自民党入りした長島昭久さんと指定対決ということで、長島さんが猛追し比例復活し、菅直人さんが僅差で競り勝ったといった選挙区でした。おそらく次も、菅直人氏が引退しなければ、再び菅直人さんと、ではその女性候補ということになるかと思いますが、まあ、今回統一地方選で、間もなく前半戦、今月の31日からあの県議選等始まりますけれども、いずれにしてもですね、女性活躍ということで、史上最多女性候補が、立候補してくるかと思います。そんな折にも折、自民党の党大会もね、先週の日曜日ありましたけれども、世界女性デーも3月8日にある中、女性限定とあえてことさらに書いているのが、まあ、どうなんだろうというような空気になっています。まあ、そもそも、なかなか野党が強くて保守が厳しい地盤だから、暫定女性候補というふうにも見えなくもない、様子も見受けられます。本当にですね、この地域に縁やゆかりがないと、なかなか落下山では厳しい地域だと思いますけれども、まあ、こういった場所に、適材適所だからといえ、女性候補が丹多摩地域にいないからじゃあ女性というのは、やや説明不足な、感じがします。まあ、あの女性の政治参加、非常に大切だと思いますけれども、なかなか、子育てをしながらであったり、介護をしながらであったり、仕事と、家庭、家事、子育て等の両立をしながらの政治活動、あるいは選挙活動というのはなかなか困難なんですね。その中で、まあ、あの説明不十分な中で公募していくというのは大変だと思います。今回与野党の公募の舞台裏を聞いていますと、あなたは小さなお子さんがいますけれども支部長は大丈夫かとかですね、体力には自信がありますかとか、ややもするとちょっとセクハラだったりパワハラ気味な質問も面接であったというような話も、候補者の皆さんからも聞いてます。まあね、今本当に民間企業ですと、こういったセクハラパワハラとも取れる発言というのは非常に厳しくな、採用の時に厳しくなっていますが、永田町、とりわけ政治の世界、まだまだ古いおっさん文化の世界です。なので、まあ、こういった発言も当たり前のように、あの密室では、取り行われているようなところもありますが、もし万が一そういったことがある際はですね、ぜひ、まあ、黙らずに
声を上げていただきたいと思います。こっそりご連絡いただいてもいいですし、皆さんそういったことをつまびらかにしていくことが政治を前に進めていくことではないかなと思います。今日の統一地方選対策第20回になりますけれど、今日はひな祭り、女性のね、女の子のお節句でもありますということで、今日は女性の活躍についてお話をしました。この春統一地方選でもたくさんの女性候補が出ますが、一人でも皆様が必勝を期すように私もご祈念申し上げます。そうです。